こんにちは。手で芸をするコミーです。いきなり戦うシーンから。はい。最近はね、ちょっとバトルもやってみたりしています。意味がよくわかっていませんけど、まあやってみようかと。で、この間ね、バトルのシーンを動画で流したんですけど、ポケモンを置いてこれたんじゃないかというコメントをいただいて、息子に聞いたら、まあ全部のポケモンを倒したら置けたんじゃないかみたいなことだったんですよね。なのでよく分かってない。まあ戦いが終わった後になんかこう表示とかが出ればね、ああそっかってわかると思うんだけど、まあその辺が適当ですね。はい。まあでもやっていろんなことをこうやってみて覚えていくと思うので、わからないけどわからないなりにやってみようかなという感じです。このバトルのシーンもね、まあ、攻撃ばっかりじゃなくて、こうやられそうな時は避けるみたいなのもありなんだって言われたんだけど、そういうね、いろいろなことが考えられない感じはあります。うん。まあまあね、やって覚えるタイプなので、いろいろやってみようかなと思っています。そう、これもね、傷薬とか元気のかけらとか、そのやり方も忘れてるっていうかね、こうやってやるんだって教えてもらったけど身についてないので忘れてしまっていたりとかね、ありますよ。はい。で、卵もね、はい、スローペースですけど、これもまたアローラなんですかね。まだちょっと調べてないけど、色が違うサンドですね。はい。歩いてる距離はね、あんまり多くないです。だから一生懸命7キロ卵を返そうという意識はあんまりないんだけど、まあそんなんでもね、卵が孵化したらラッキーみたいな感じです。この天気がね、あれですね、ぴったりあってなかったりしますかね。だいたい合っているけど、そう、まだこっちは降ってないのにポケモンとこ降ってるなみたいなこととかね、あったりしますよね。うん。はい。そう、徐々にというか、動画の中に入れなかったけど、進化させる、うん、進化させている感じです。いろいろと溜まってきているのでね。なのでちょっとその強めなキャラもできてきたりしています。はい。なのでその何を強くしていきたいかとか、そういうのもこうちょっと考えられるようになってきているので、そうなると何を集めたいか、飴をね集めないといけないから、そうするとちょっとこう絞れてくる感じがありますかね。どうしようかっていう、何でもかんでもじゃなくて。はい。で、やっとね、悪竜を進化させられるようになってりました。はい。海竜だっけ、白竜
ミニ竜はそんなに出会えないんですよね、なかなかね。なのでその雨集めっていうかなが簡単じゃない感じですね。あのずっと相棒だったので、その雨を増やしていくっていうのはできるけど、まあなかなかね、なかなかですよね。で、そう、こちらも進化しました。あのね、図鑑に増やしたい時にもやっぱり進化させないとそれが埋まらないっていうのはあるので、あのね、よくできてますね本当に。だからポケモンをどんどん捕まえないとこう図鑑が埋まっていかない感じとか、まあ、いっぱい歩かないと卵が孵化しない感じとか、うん、よくできてるなと思います、はい、ということで、はい、進化もしています。はい、なんか嬉しくなってはい、強くしたりしていますはい、今日はこんなところでおしまいです。お疲れ様でした。